こんにちは、ゆっくり霊夢です。ゆっくり魔理沙だぜ。今回は重罪なのに極刑判決を免れたオウム元幹部を7人紹介していくぜ。オウムの信者が全て悪人だったとは言わないけど、幹部でしかも重罪なのにどうして？というか、そもそもオウムの幹部って何人いるわけ？オウムは組織が拡大した際に省庁制を導入して疑似国家体制を取ったぜ。省庁制？日本の行政でも環境省とか外務省とかあるだろ？それぞれ対応する内容に特化した部署みたいなものよね。それの真似ってことだな。なるほど。オウムには約20の省庁が設置されていた。それぞれの省庁にトップがいるわけだから、幹部の数もそれだけいるってことだ。それじゃあそれぞれが犯した罪と極刑を免れた理由なんかも合わせて説明していこう。ではゆっくりしていってね。まずは林郁夫だ。林はオウム真理教の治療省大臣をしており、オウム真理教附属医院で院長もしていた。お医者さんなの？林は医師の父と薬剤師の開業医の母を持ち、人助けをしたくて医師の道を選んだ。慶応義塾大学医学部を卒業しており、専門は心臓血管外科。アメリカ留学の経験もあり、帰国後にはいくつかの病院で臨床医をしていたぜ。人を救いたいと医師になり、実際に病院でも勤務経験がある人がどうしてオウムに？確かに医者は多くの人を救うことができるが万能ではない。いくら手術ができたとしても人の心は救えないと悩むようになった。そうして人間の性に対して深く考えるようになり、仏教徒になったんだ。あれ？オウムじゃないの？林はアゴン宗という仏教の信徒になり、約10年在籍していたが修行の成果に悩んでいた。医学についても予防の重要さを感じるようになり、心の状態が大切だとヨーガなどを紹介したりしていた。ヨーガか、それでオウムと繋がったのね。そういうことだ。1987年に朝原の著書を見たことで傾倒していったぜ。医者として患者について一生懸命考えた結果となると何とも言えないわね。実際のオウムは人助けとは程遠い教団だったのだが、朝原の嘘を信じて林の性格も暴力的になっていく。犯罪に従事した信者の指紋除去や記憶消しを行ったり、被害者に対して麻酔の投与や暴行なども行っていた。サリンについては中毒症状になった他幹部を治療した際に所有していることを知ったそうだ。変化の過程も気になるけど、犯罪にも関わってしまったのね。そして林は地下鉄サリン事件の実行犯となり、林の散布した千代田線では職員2名の犠牲を出し231人に重軽傷を負わせた。実行犯だったの？しかしこれがオウムに不信感を持たせるきっかけとなり、逮捕後に事件について全面自供をしたんだ。林は捜査に対して協力的であり、地下鉄サリン事件で情報がないうちに自ら告白したこと、自身の罪を深く反省していること、遺族や被害者が必ずしも極刑を求めなかったこと、などから自首に相当すると極刑ではなく無期懲役が求刑されたぜ。遺族や被害者が極刑を求めないってのは大きいね。林の求刑は極めて異例なものであり、地下鉄サリン事件の実行犯ではただ一人極刑を免れた人物だぜ。医者として有能そうなのに、有能が故にオウムに入信することになったのが衝撃だったわ。次は高橋克也だ。この人の指名手配写真、とっても印象深いわ。高橋はオウム真理教最後の逃亡犯とも呼ばれ、オウムの指名手配犯では一番最後に逮捕されたからな。高橋はごく一般的な家庭に生まれたが、4歳上の兄に劣等感を持って育った。就職後も人間関係がうまくいかず精神世界へ救いを求め、アゴン州に入信したものの馴染めなかったそうだ。林もアゴン州に入っていたよね。他宗教でうまくいかなかった人がオウムに流れ着くパターンも結構ありそう。そんな時に朝原の著書と出会い書かれた内容を試したところ、体調が良くなったことで興味を持つ。1987年5月にオウム真理教の前身であるオウム神仙の会に入信し、2ヶ月後には出家。柔道二段の腕や光線出身の技術を買われ、自動車の整備や運転をする車両班へと配属された。教団幹部の井上の運転手に抜擢され、省庁制の導入を井上の補佐役として情報省へと移籍したぜ。オウムの情報省とか嫌な感じしかしないわ。実際非合法活動に必要な情報収集をしたり、活動そのものを担当するところになるしな。高橋は交渉人役場事務長逮捕監禁致事件での実行犯、地下鉄サリン事件での運転役で指名手配された。他にも会社員 VX 外事件の運転役や被害者の会会長 VX 襲撃事件での実行犯の補佐役、東京都庁小包爆弾事件で爆弾の起爆装置製造の容疑で起訴されているぜ。直接手にかけたような事件はないんだね。だから無期懲役となったわけだ。実行犯と運転手役では明らかに役割の違いがあると、他に極刑に当たる事犯がなければ無期だったんだ。なるほど。高橋は約17年にわたり逃亡生活をしており、オウム最後の逃亡犯として細かい情報が公開された。
それによって市民より有力な情報が寄せられ、高橋の逮捕に至ることができたぜ。情報を新しくしていくことも大切だよね。高橋は他の逃亡犯とは違い、逃亡中もオウムへの侵攻を続けていたそうだ。どうして?高橋は2007年に同棲を解消し孤独になったことで教団や朝原への気持ちを支えにしていた。逮捕されれば極刑になると思っていたのもその気持ちを強くする原因だったかもな。今はどう感じているのか気になるところね。次は石井久子だ。石井はオウムにおいて孫子に次ぐ階級である聖大師の5人のうちの1人でもあった。あら?女性は珍しく感じるわね。石井は後に紹介する飯田の会社の同僚で教団での管理番号、1という古参信者だ。1番ってすごいわね。この管理番号は出家順に付けられたもので石井は一番最初に出家したってことだ。それとオウムはヨガ教室時代には女性を対象としていたから女性も多かったんだ。へえ、そうだったの。教団の中でもかなり早い段階で幹部となり、教団の広告塔としても有名だった。象徴性の導入後は大蔵大臣となり、教団の経理や物品購入を担当していたぜ。また教団の宗教法人の責任役員もしていたな。古参だから幹部になったの?それもあると思うけど朝原の愛人の一人だったってことがでかいと思うぜ。愛人、しかもそのうちの一人って、オウムにはダーキニーという朝原の愛人たちのことを指すものがあった。このダーキニーは33人以上いてその中でも石井は朝原のお気に入りだったそうだ。朝原との間に3人の子供が生まれているぜ。朝原って結婚してなかったっけ?ああ、教祖の立場を利用してハーレムを築いていたようだ。関係を持った女性信者は100以上とも言われていて他にも朝原との子を持つダーキニーはいるぞ。石井と朝原の関係は朝原の妻も知っており、二人はたびたび喧嘩しているのを目撃されている。とんでもないわね。で、どう犯罪に関与していたの?石井は地下鉄サリン事件の実行犯たちに逃走資金を提供したとして犯人隠匿容疑で逮捕された。その後、国土法事件、逆さずり、某事件、犯人隠匿容疑で起訴され懲役4年の実刑判決を受けているぜ。人の亡くなった事件もあるのにそれだけ?逆さずり、某事件に関しては故意に命を奪おうとした事件ではないし、石井は隠蔽に関わったとして起訴されているぜ。それじゃあもう刑期を終えてるよね?実刑判決を受けたことで教団を離脱しており、2000年11月18日の会見でオウムの信仰をしていないことを改めて発表したぜ。ならよかった。出所後には一時的に精神に異常があったらしいから今後も関わらずにいてほしいものだな。普通の生活の大切さを噛み締めてほしいわ。次は松本智子だ。さっき言った朝原の制裁だな。松本もオウムにおいて孫子に次ぐ階級である聖大師の5人のうちの1人でもあった。石井と待遇が似てる部分があるのね。喧嘩になるのも当然かも。教団の宗教法人の責任役員をしていたのも同じだが郵政省大臣として株式会社オウムの社長をしていたぜ。何その株式会社オウムって、出版業を行ったりヨガ教室をしたり、土地購入のダミー会社としても使用されていたな。郵政省っていうのが教団の出版物やビデオ、ラジオの編集担当をしていたんだ。なるほど。そもそも朝原とはどういう経緯で結婚に至ったの?朝原は東京大学受験のため1977年に予備校へと通っていたんだ。そこで隣の席になったのが松本で1978年に結婚したぜ。オウムができるずっと前なのね。朝原との間には二男四女の子がいて教団の幹部になっている子供もいるな。家族仲は良好だったの?松本は次女の中で20代で精神に異常が現れ、神経症や対人恐怖症などにかかったと告白している。これは朝原が1982年に薬事法違反で逮捕されたことや、宗教にのめり込んだことが関係しているそうだ。それでもオウム真理教を立ち上げる際には妻として献身的にサポートしていたそうだぜ。妻の立場としてはかわいそうに思うわ。朝原が逮捕された時には教団代表代行を務めたが、1995年6月に薬剤師リンチ、人事件に関与したと逮捕。第一審で懲役7年判決を受け、上告審で謝罪と賠償を理由に懲役6年に減刑されたぜ。リンチ事件の関与なんて恐ろしい。関与といっても犯行に参加したわけじゃなく、ボア決定会議に参加していたとしてだ。ボアね、計画段階での関与ってわけか。ただ、本人は会議に参加しておらず、冤罪であることを強く主張している。幹部の証言をもとに十分な取り調べもないまま判決に至っていると主張しているぜ。どこかしらに嘘があるなんて証明は難しそう。松本は1995年に命を狙われたと話しているぜ。え?どうして松本が狙われるの?この年にオウムの強制捜査を撹乱させるために犠牲者として狙撃計画があったらしい。それがマジならただただ利用されただけじゃん。
だが、出所後は教団に戻ってはいないものの、皇族団体のアレフから資金援助を受けているんだ。となるとまだつながりはあるわけだ。なんだか曖昧な部分が多くてすっきりしなかったわ。次は石川光一だ。あれ？あんまり聞いたことないかも。石川は一連のオウム事件には関与していないし、逮捕はされたが不起訴処分となっているからな。それなら大したことはしてないってことじゃないの？オウムにおいて石川の立ち位置はとても重要だったぜ。石川は東京大学に合格し3年から医学部に進学したが、洋画に関心を持ったことで休学しオウムに入信。朝原の三女の家庭教師を務め、法王官房の実質的な責任者だった。実質的とは？法王官房長官は朝原の三女で朝原の逮捕時12歳だったぜ。そういうことね。地下鉄サリン事件の防御はリムジン内で行われたが、そのリムジンに石川も同乗していた。しかしサリン散布について積極的な発言が確認できなかったことから起訴されなかったぜ。発言一つで変わるものなんだ。1995年4月8日に都内のホテルで偽名を記入したことで有印私文書偽造容疑で逮捕。4月29日には19歳の女性を拉致監禁したことで監禁罪で再逮捕されたが後に不起訴になっている。2004年7月7日に警察庁長官狙撃事件に関与したとして再逮捕されたが証拠不十分でこちらも不起訴となった。本当にオウムの大きな事件には関与してないのね。石川は朝原の忠誠心が極めて高かったものの、どんくさい面があるので事件には関わらせなかったそうだ。ええー、人を選んでいたんだ。それならなおさらオウムでの立ち位置が重要なんて思えないんだけど。石川が責任者であった法王官房とはイニシエーションや省庁官の調整を担当していたんだ。イニシエーションって？オウムでの主要のことだな。つまり石川は教団内の洗脳教義を作り上げたわけだ。洗脳？このことから石川のことを朝原の側近中の側近と述べた人もいるぜ。確かに重大な立ち位置ね。オウムには食品がどんなに傷んでいても食べるという教義があったんだが、石川は1ヶ月以上放置されたカビだらけの生そばを食べてしまうほど信仰を持っていたぜ。うええ、無理無理、聞いただけで気分悪いわ。実は石川の父親が衆議院議員の後援会会長で、その名を使って逃れたという話もあるんだ。闇を感じるわね。次は青山義信だ。青山は京都大学法学部を卒業しており、在学中の21歳で修士法試験を全国最年少で合格した。ということは弁護士さんなの？ああ、青山は大学卒業後に弁護士になっている。満員電車で押されて腰を痛めヨガ道場に通い始めたが、これがオウムの主催していたものだったのがきっかけだ。本当に偶然なのね。青山はこの道場での修行で腰痛が治ったと語っているぜ。また本人が歌が上手であり、オウム真理教のコンサートに感銘を受けたとされている。後にオウムソングの歌手としても活躍しているな。それはなんとも。オウムには1989年12月5日に出家し、教団の顧問弁護士を務めるようになった。法務省大臣として教団の訴訟関係を担当していたぜ。顧問弁護士まで信者だったとは。1990年10月に国土利用計画法違反で逮捕され、12月まで勾留されていた。その後は教団の弁護士として表に出ることも多く、記者会見にも登場し広く知られるようになったぜ。臆することなく表に出れるってことは大きな事件に関与していなかったの？1994年の弁護士サリン襲撃事件、宮崎県資産家拉致事件、1995年の交渉人役場事務長逮捕監禁致、事件に関与している。また地下鉄サリン事件の防衛に参加しているが、石川と共に立件はされなかったぜ。弁護士なのに弁護士襲撃したの？そうなんだ。しかも青山は公害や薬害被害者と会ったことが弁護士になるきっかけとなったんだが、化学兵器を使用して人を害そうとしたんだぜ。残念すぎるわね。逮捕後は弁護士という立場を利用し、他の信者に接見している。青山と接見した信者は自白を拒むようになったり、オウム事件の露見を阻止していたようだな。しかも立場を利用してずるすぎる。結局、青山は上久石村でサリンが検出された際に責任をなすりつけようとした。企業会社社長の名誉毀損罪で逮捕された。後に弁護士サリン襲撃事件に加担したとして、人未遂罪でも起訴されたぜ。法廷では曖昧な態度を取ったりして、弁護士の良心を捨てたと懲役12年の実刑判決となった。控訴棄却により判決が確定し、弁護士法第7条に基づいて弁護士資格も失効したぜ。腰痛がなかったらと思うとちょっと悲しくなるわね。最後は飯田恵理子だ。石井の同僚でヨガサークルオウム新鮮の会を他のメンバーと作り上げた主要人物だ。この人はダーキニーじゃなかったの？ダーキニーだったぜ。やっぱり、東新都庁長官を担当しており、東日本の信者を統括する立場だったぜ。
飯田は短大卒業後、デパート店員を経て、損害保険会社に入社している。病弱であったため健康のために洋画を始めたのがオウムに入信するきっかけだな。なんか本来は当然の理由なのに今までのを見てると珍しく感じるから不思議。その後、保険会社を退社して出家したが、オウムでは金銭面で活躍していたそうだ。デパート店員をしてたし商売の才能があるとか？飯田は伏せを集める才能がオウムナンバーワンで1ヶ月に2億集めたこともあったそうだ。1ヶ月で2億、やっぱー。信者からの人物像があるがどれも好評で親しみやすく人望が厚く信者の心を掴んでいた。飯田がオウムならオウムも悪くないと思うほどだったそうだ。そこまで言われるってすごいね。ぜひ別のところで活躍してほしかったわ。飯田は1990年のボツリヌス菌の培養に関与したが、こちらは立件されていないものだな。1995年の公証人役場事務長拉致監禁致事件で、逮捕監禁致罪に問われて逮捕されたぜ。他幹部の証言によって第一審で懲役7年の判決が下された。松本は冤罪を主張していたけど飯田はなかったの？一応控訴して上告しなかったから懲役6年6ヶ月が確定して刑期満了出所しているが、一審後にノイローゼや聴覚過敏の症状が発生している。服役中の2002年には脳内出血で倒れ、二度の手術を受け車椅子に乗れるくらいには回復したが、記憶に深刻な障害を負っているそうだ。病弱だったって言ってたものね。右半身麻痺も患っているという話もあるから、事件について主張する余裕もないのかもな。そもそも記憶障害じゃ難しいか。2018年には顧問弁護士を通じ、オウムに関わったこと、事件については深く反省しています。また、被害者の方々に申し訳なく思っていますとのコメントを出しているぜ。そういう風に感じられるようになったなら、それを忘れないで体を大切にしてほしいね。というわけで重罪なのに極刑判決を免れたオウム元幹部7名を紹介したぜ。なんか能力が高い人が多いし、もったいないと感じる部分は結構あるよね。能力があったからこそ狙われた部分もあると思うぞ。そっか。でもどんなに能力があろうとも人を害する事件に関与したのは許されないこと。自分の罪に真摯に向き合ってほしいわ。今回の解説はどうだったかな？意見や感想は気軽にコメントしてほしいぜ。よかったら高評価やチャンネル登録もよろしくお願いします。では今回はここまで。最後までご視聴ありがとうございました。